じゃあちょっとやります。浜内まだ浜内くんなんか高校の時とかにバンドやりやってからそのモダンドールズっていうバンドがあって、いやそれをねなんか多分誰も一度もやったことない曲をやろうと思います。今日今来たギターの浜口もこっちの田中も東京からこのイベントで9月に帰ってくれてます。温かい拍手。ちなみに田中はいいかガラパゴスっていうバンドでデビューして、それで、最終的にはパーソンズのギターとかもやったやつで、俺らの中では唯一のプロのギタリストです。じゃあやろうか。踊れ
ちゃんがちょっとバラードな感じです。これはみんなやったこともあると思います。